千秋、ゆうひ、横陣のハッピーライフチャンネル。はい、今日はね、テイレアのおすすめということで、うん、紹介していきたいなと思うんですけども、はい、皆さん育ててますか、テイレア。ね、フレのフレポ回せばね、そうですね、出てくるキャラクターたちをね、ピックアップしてね、うん、そう、ご紹介していきたいなと思います。はい。じゃあ、まず私口からいきたいと思います。アーラス。ああ、アーラスね。もうね、みんなお世話に、誰もが一回お世話になってる。そう、俺始めた頃がお世話になったね。そう。まあ、アーラスがいいところはね、結構、周回向け。はい、そうだね。使えて。1レーブとかでね。そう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 、そう、担当してね。うん、で、まあ、スキルを上げ、スキル間にすると、まあ、NP30 持ちでね。そうそうそう。まあ、カレスコ、とつってなくても、そう。うん、それ切っていけば、まあ、すぐ撃てるよ。っていう感じでね、うん、よく僕はこれお世話になりました。使いやすいですね、本当に。そう、ね、打ってね、そうキャラがね変わることもできるから、オーダーチェンジになるわけですよね。そう唯一のね、あの宝具を打っちゃう、自滅して退場できるっていうね、いい風味の。そうだね、宝具を持ち印象に残りますよね、それね。そう、なんかいつも第一ウェブ担当とかにしまってましたね、うん、そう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 。であとね、次は僕はね、スパルタックス。おー、あースパルタックス。いいね。いいね、いいね、千秋さん。これもほら、集会向けっていうかね。そうですね。たねび集会とかです、あの、最初の頃はお世話になってたかな。あ、めちゃくちゃお世話になる、ね。全体バーサーガーですから、ね。そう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 。使いやすい。で、これもね、NP30% 持ちだからね、全体宝具だから、結構ね、使わさせていただきました。そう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 。スキルまでね、30だけ。そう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 。うん、だからね、まあ、タネビとか、宝物庫でね。うんうん、使えるかな。だから初心者とか最初始めたから、始めた頃はフレップル出たらね、うん、この辺を2体使ってれば結構いいとこまで行くかな、うん、スパルタックスとかね、なんだこいつって思うんだけど、見た目とか見ると、うん、なんか怖って思うんだけど、うん、実はかなり有能っていう。そうそうそう。あとスパさんはね、バッターバスもあれだし、自分のアクセス、そうそうそう、だからね、そうすげえ強い。だから、ね、まあ、使いやすいかな。始めたらこの2つをまず2人をね育てた方がいいのかなって思います。わかるわそれ、うん、すげえわかる。じゃあ次は、ゆうきさんに。じゃあ私の方から、おすすめサーバントを紹介させていただこうと思います。うん、まず一人目はアマデウスですね。アマデウスか。アマデウスはね、確かにね。まあどんなところで強いのかっていうと、うん、まあアーツの、この子はアタッカーじゃないんですよ、この人は。だからサポーターなんですけども、うん、アーツアタッカーがパーティーにいるときに非常に抱えてきますね。めっちゃ便利。第一スキルかな、これね。これがですね、アーツアップ。これ1ターンなんですけどね。うん、味方全体のアーツアップ1ターンなんですけれども、これの倍率が、レベル10マックスにすると 44%、 どの全部の、サーバント見た中でも、うん、アーツアップ最大 50% までのスキルしか存在しないのかな、うんうん、なんで 44% っていうのはもう最高クラスになってる。そう、星1でしょ。星1で、これはちょっとねすごいね、破格だ、破格だね。持ってない人いないって感じ。そうそうそう。なのでね、はい、うん、で第3スキル、これも面白くって、星が50個かな、スキルまで、スキルまで星50個ですね。でかいね。はい。100%クリネげられる。で、このターンは必ずクリティカルっていけるわけですよ。そうで、アーツのキャラとかがいて、まあ、例えば第2ウェーブとかでね、敵が1体とか出てきたときに、うん、ここはクリティカルで抜きたいなって時には、アマデウスがいると、まあ、もう星は絶対出ますと。いう感じですね。そうそうそう。で、クリティカルで抜いていけるんで、かなり強いかなと思いますね。うんうん、そう。まあ、やっぱり入手をしやすさ、本当にフレポ回してれば必ず見るキャラなんですね。見るね。はい、うん。ぜひこのあたり使ってみていただけると、ね。あとね、そのバフだけ配って、なんだろう。タゲ集中と冷蔵とかつけて、うん、退場とかでもすごい、まあ、落ちていただいてね。でまた後ろからね、強いサーバントとか出す、使えるからね。そう、そう、うん、使えるからすごい優秀だよね、星1でこれは。まあ、使いやすいんじゃないかな、うん、まあ自身がアタッカーじゃないんでね、うんうん、ちょっと地味なのかもとは思いますけれども、まあ、かなりサポートとしては優秀なキャラクターですね、うんうん、はい。次は星2なんですけど、はい、まあ、星2の中で、まあ、自分俺がすごいよく使うんだけど、まあ、動画見てくれる人は分かるんですけど、うん、やっぱ鎮球さんでしょ。鎮球ね、強いよね。鎮球さんはね、何が強いってね、アタッカー、サポート、両方もできるんですよ、あの人は。そう。まあ、今じゃ有名となった鎮球さんの方が、デストラですよ。悪いやつだね。悪いやつですよ、はい。あれはそうですね、橋の、キャラクターを射出、自制にして射出するという。うん、一番左、パーティーの一番左側にいるキャラですね、確かに。そう。うん。を犠牲にして強力な宝具を打つ。そう、超高火力の全体宝具を持ってます、アーツ。あの人は
すごいよね、はい、アーツ全体というだけでもなかなか美味しいですけどね今のね。そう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 、うん、なのであの例えばですよ、あのキャストリアとかでバフってキャストリアをするとでまた後ろからこう出てくるわけじゃないですか。そうはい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 、そうそう、なのであの後ろから NP 配布のキャラクターが出てくればそのもう陳球さんがシステムで全然できるっていうね。そう陳球があの味方を打ち続けるというねそうそうそう、ぎつい戦い方だね。そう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 、こういう時はねキャラクター大切にする人だとちょっとやりづらいんですけどね。まあね、システム的に組んでいくっていうね、ちょっとゲーム的な考え方でね、うん、やっていくとこういう使い方できるんじゃないかなって感じですね。そうですね、はい。まあこれがアタッカーのとしての陳球さんの、うん、まあ、強いところっていうなんですけど、今度は、はい、あのサポートの方で、はいはいはい、で僕がよくやるのはまあそっちも周回とかであのさっき言ったらアタックバージョンの方もやるんですけど、あの5連とかではあのサポートの方で僕よく使うんで、はいはい、あの陳球さんあれなんですよね、ターゲ収集持ってるんですよ。自身持ってますね、うん、あキャラ一体にキャラ一体に、あ、うん、選べるんですよ、選べるんです。そうか、そう強いな、まあ、基本的に僕はあの高難易度で陳球さんサポートで出してバーサーカーが当たった時はそのスキルバーサーカーのバスター、あバスターは全員なんですけど、あのクリティカルバーサーカーのクリティカルもアップつくんで、そうそう、バーサーカーのサポートとして優秀なんですよね。そう、ね、うん、だからそれをサポートとしてまあその付与した後にタゲ集中を自分にかけて落ちて後ろから出すっていうね、はいはいはい、そうよく校内でやるんですよ、はいはいはい、俺はそれ、うん、なのでそういう面でもすごいあのサポートしても強いです。はい、まああと無難にまあ全体の防御バフ、防御バフを付与して、はいはい、持ってますね、あの全体に NP10% も配れるんで、うん、はい、まあそういうところもすごい強いところですね。NP10% は地味に役に立ちますよね。ちょっと足んねえっていう時にね、限ってこに届くみたいな、そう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 、そういう感じがしますね。なのでこの陳中さんはあのまあサポートでもアタッカーでも両方いけるっていう、まあ相当強いんじゃないかなって。うまく使えばね、あの自分で防具も打ちつつサポートして自分が落ちるっていうこともできるわけですからね。はい、うーん、面白いですね。でもう一体、こちらがエイリアレンですね、うん、これエイリアレンの強さについてはもう結構いろんなところでもやっぱり言われてはいるんですけれども、エイリアレンのね、あ強いところは男性特攻ですね。相手が男性であったら強い、最初の頃使わせてもらったかな、うんうん、宝具が、男性特攻の宝具になってまして、うん、まあ、あの星がエイリアンなのにめちゃめちゃ強いんですね、これがね本当に、うん、あの高難易度とかでも全然敵が男性であれば使えるっていう感じですね、うんうん、これ逆を返すとあの敵が女性だったりすると、うん、まあ、ちょっとあの出番がね減ってきてしまうんですけれども、うん、はい、まあね、うん、だってもしその特攻が全部入れば下手な星子の宝具一応よりかエイリアンに特攻ついた方が強いからね、宝具だったら強いですねマジで。そう、まあ先ほど言った通り男性であればっていう感じになります。で自分にはあのアーツバフっていうのもね、まあ、また持ってるんで、うん、まあ、自分で攻撃力を上げて自分で殴るということはね結構単体で完結してる感じでもありますね、うん、でここに先ほどのアマデウス入れたりすると、まあ、もっと伸びていくよと、はい、うん、こういう感じで戦っていっていただくのが、うん、でエビジョー始めたばっかでサーバーといないよって方はいいんじゃないかなと思います、ね、そうします、次は星さんの僕のおすすめを、はい、ちょっとやっていきたいと思うんですけども、はい、まあ、これは完全にサポートなんですけども、あのパラセルス、はい、序盤とか結構やっぱ強キャラがいないじゃないですか、うん、まあそうですね、初めの方がね、うん、やっぱり最初はあの始めたばっかの人とか最近だとキャスリアが引けない状態とかあるじゃないですか、まあね、そう、うん、だけどあのなんていうんですかね、このフレンドさんからキャストリアとか借りて、そうですね、自前でパラケルスさんとかだとこれも結構システムできたりするんですよ。パラケルスのそのスキルですか、サポートっていうと、サポートスキルですね、アーツ系だよね、アーツ系ですね、アーツバフを配って NPの獲得量も上げてくれる。おお、いいねいいねいいね。そうそう。じゃあリチャージはかなり期待できる感じ、ね。そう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 。ホグったとかね。うん、だからまあアーツバフがまあ 20% 持ちなんですよ。はい、おお強いね。あのスキルまでで、はい、NP 獲得量 50%。おお 50%。だからそうチャスだとあの組ませると案外システムできちゃったりする。おお。そう。まあ、フレンドさんにまたキャストリアがじゃあいればもうこの2人で。そうそうそう。アタッカーさえ、そうアタッカーさえいれば。面白いですね。そう。だからこれとあのさっき言ったのアーツパワーね。アーツパワーそう。とかね、そう。で、まあ、あと、パラケルス自体も、NP80% チャージ持ちのスキルもあるんで、うん。まあ、そういう面でも、まあ、自分も、もうすぐ、フォーグが打てるんで、まあ、はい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 、フォーグレベル高かったら、1レベルとかも、有利クラスだったら、担当できますね、結構。おー、はい、いいなうん。マジ便利。はい、私、パラケルス全然使ったことなかったから、うん、ちょっと、今からでも使ってみようかなって気になりました。結構強いっす。強いね。うん。チンキュー使ったことないです。ちょっとチンキュー使った方がいいよ。もったいないよ。そう。ちょタクシーパーティーに使ってみるのはいいかもしれない、ね。だ誰を射出するんだ。誰を射出するんだ。タクシー。
うん、愛のある射出あたっかいなくなるからダメじゃん、いけたけしこすってねえじゃねえかそうですね、うん、はい、ということで今回はね、ペイレア、フレンド、ガチャからね出るキャラクターを紹介しましたけども、はい、初心者の方々はこれを回してね出たキャラクターを育てていくと、うん、まあいろいろ使い道がねあったり序盤がね助かるってこともあるのでね、いろいろ光る場面あると思いますんでね、結構ねバカにできないんですよフェイブのサーバルたちも、はい、結構カペニャンとかも出るけどね、また今は出ますね、回せばね、リリーとかね、まあいろいろただフェイブもちょっと回すとね面白いキャラクターも食べるのでね、はい、使ってみていかがでしょうか、はい、この動画面白いと思った方、チャンネル登録グッドボタンよろしくお願いいたします、ツイッターやっております皆さんフォローよろしくお願いいたします、はい、また次回よろしくお願いいたします、ありがとうございました。